16番愛知県より株式会社磯貝演歌店5号玉です。天球場にある全体の軌道を示した天球儀のような球体の周りで2つのリングがクロスする構造です。ツインディスク。株式会社磯貝演歌店10号玉です。芯が3重に入り全体で4重を描く花火です。上り曲付き余絵芯変化菊。